それで私と同い年の子が共感できるような歌詞にしました。例えば朝起きて朝早いから学校行きたくないなとか、こうだけど学校行ったら好きな人とか友達とかと行けてる会えて楽しいなとか、宿題やりたくないなとか、そういう感じのテーマで作りました。でこのなんていうか、学校生活は誰もがこう通ってきてる道なので、大人の方とかも共感できたらなと思いますので、どうぞよろしくお願いします。この曲がデビュー曲だよね。はい、3月の14日にデビューします。おめでとうございます。お願いします。ありがとうございます。その CD もあるのかな、配信 CD 両方ある。3月14日に CD が出るのと、あと、曲をダウンロードできたりいろいろとできますので、はい、よろしくお願いします。ということです。今日ね、はい、CD 持ってきたって言ったら持ってこなかったって言ったんで、あのぜひ皆さんまた一緒にライブする時にも、ね、はい、あると思うので、はい、ぜひまたその時はよろしくお願いします。お願いします。ここでじゃあスペシャルコーラスを、はい、呼ばないとですね。はい、ではスペシャルコーラスののぞみ先生どうぞ。はい、はい、では自分で作ったマイライフ聴いてください。